おおお、来たんじゃねえかこれ。おはようございます。神山です。今日は朝まずめの大物を狙いたいと思います。打ち込み釣りですね。めちゃめちゃ朝苦手であんまり朝まずめ動画とかないと思うんですけど、朝の方が大きいの釣れるみたいなんでね、今日挑戦しに来ました。とりあえずタコを投げて、ボトムキングとブラックデアモンドの2本で勝負したいと思います。では釣れるかどうかお楽しみに。タコこれつけます。蚊がいるな、やばいね。シーズン入ったのは嬉しいけど虫も増えますね。仕掛けはめちゃめちゃ簡単です。重りがこうやって動くようにしてます。スルスルスルで、ここに普通に針と糸、これだけでございます。シンプルというかあんまり仕掛け知らないですね。OK、 はい、1個目完成。おお、来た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 。やばいやばいやばい。当たった当たった。やばいですやばいです。朝当たり早いな。おお、やばいやばいやばい。早っ。口から離したな。皆さんすごいですね。朝一投げ込んだら10分しないうちに当たりが。これ飲み込むかどうかですね。あとはやば。終了でございます。まさかの坊主。朝早く起きて、これはちょっとね、精神的ダメージは大きいですね。はい、でもこういうのを繰り返しとけばさ、いつか釣れる日が来ると思うんで、今回は潔く諦めて、また次朝まずめかけたいと思います。じゃあお楽しみに。はい、おはようございます。2日目でございます。頑張っていきましょう。よいしょ。はい、また基本的には待つだけですね。いやー、皆さんやばいね。今日は当たりが1回もない。昨日はまだチリンチリンって2本とも当たりはあったんだけど、いやー厳しいな。一応もう少し待ってみます。今つつきましたね。おお、でもタマンだったらこんな食べ方じゃないんだよな。一気に吸い込んでガブガブガブって食べていくから。終わったな。ダメだ。おめえ、おいおい、下のおめえが。いや、まだだ、まだですよ。そんなもう騙されないぞ俺は。確かにつついてる。それでも食ってはいかない。こればっかりはね、このタコの足をハムハムしてこう頭振ってるだけだ。
おおお、来たんじゃねえかこれ。来たんじゃねえかこれ。おお、ドラッグ出た。いいですか、いいですか、合わせるよ。ほい、乗った、来たーようやく来た、いいぞー。うわっ、いやー、2日目にしてようやく朝まずめでヒット。頭振ってる。これはね、よっしゃ、おお、多分ガーラじゃないかな。ブラックダイヤモンド785ステラ C、 ステラ SW6000 番使っております。そっちはやめてくれ。ちょっとあそこ行きます。おお、しゃしゃしゃ、あーしゃ、見えた。頭振ってる。おお、これはね、口切れしやすいやつだ。怖いよ。おいで。ここの岩の裏、ここでずっと暴れてる。よし、こっちだ。ああ、見えてきた。よっしゃ、おお、行きますよ。やったー、やったぜ、取ったー。長かった。苦手な朝まずめで、しかも美味しいとされる黒ヒラージュです。うわー、よっしゃ、太ってる嬉しい、早起きしてよかった。ほんともうなんか長かったな。はい、皆さんやりました。黒ヒラージュでございます。いいね、美味しいとされるガーラの種類ですね。ほら、いやー、朝まずめ苦手だったんですが2日粘ってようやくゲットですね。ほんと嬉しいなこれ。ほら、ちなみにこのしましまあるじゃないですか、これは縦縞ではなく横縞ですね。魚、尻尾を下にしてこう立たせた場合横縞になるからって言ってました。前の動画でも言いました。よっしゃ、じゃあ長さと重さ測ります。タッチ50タッチね。はい、いいですね、50センチいきました。重さ何キロなの。余裕の1キロ超え、 1.45 キロ 1.45 キロいただきました。ありがとうございます。じゃあこの子はですね、血抜きして持って帰ってまたみんなで食べたいと思います。この後料理編もありますのでご覧ください。ではまた後ほど。ばあちゃん、魚ほら、これまだ刺身にしてないわけよ。前頭煮付けにしたやつなんだけど、ちょっと刺身やってみようね。美味しいから、OK。 はい、ちょっと刺身の下に敷くやつなんですけど、この月桃の葉っぱがあるんですよ。沖縄のお餅作りとかで使うんですが、この葉っぱを今回使いたいと思います。はい、じゃあ今日釣った50センチのシマアジじゃない黒ヒラアジさばきたいと思います。はい、針とタコ出てきました。がっつり飲み込んでましたね。うわ、なんすかこの黒いの、すごい色してる。肝の部分ね。で胃袋は砂っぽいですね。甲殻類よく食べてる感じします。
よいしょ、とっても綺麗な身ですね。はい、完成しました。黒平味のゲット風味ですね。じゃあ味見してもらいます。こっちね。はい。うまい。美味しいよね。美味しいです。この魚。はい。美味しい。見てください。身がとても綺麗。脂乗ってますね。テカテカしてる。いただきます。うまい。うまい。美味しいこれ。はい、ということで今日の動画はおしまいですね。朝まずめ、2日目なんですけど、なんとか釣ることができました。またね、朝まずめチャレンジしてもっと大きいの釣ってみたいと思います。じゃあ黒平味の刺身全部さばいて置いてきますので、皆さんチャンネル登録高評価よろしくお願いします。じゃあご視聴ありがとうございました。